おはようございます、準決勝の朝です。めちゃくちゃ雨降ってます。これ今日は雨なんで散歩は中止です。嬉しくね、こういう痛みとか。お前この目が多分やばいことやってるわ。はい、今日も行くよ、みんな。やるよ、今日も。ちょっと起きろよ。お願いします。お願いします。レモネードシルファースト。いやいや、キムチって野菜な。ちょっと微妙なとこや。マジ今日頑張るよ。ナンパやばい。やばさ、98、98だ。2%で行こうとしてるけど。お迎えが来たようだ。出るよ。おはようございます。おはようございます。チェル仲間のケイシン君です。おはようございます。寝てるじゃん。頑張りましょう。はい、行ってきます。雨がやばい。競技場着きました。今日は鹿児島国体、おそらく鹿屋体育大が主流で出てくるようなところですね。まあ、今日勝てば決勝なんで、ちょっと連戦で体の疲労度とかはあるんですけど、まあ、そこはね、まあ、みんな同じなんで、北海道代表として、はい、初めプレーをできればなって思います。頑張ります。体ちょっとね、重たいけど、やろう、出し切ろう。オッケー、もちろん俺らは国体のね、優勝が目的。だけど、チケツ、全社につなげることはもっと大事。オッケー、全然これです。やっていこう。オッケー、はい、行くぞ。はい、セイゴー。特別国民体育大会、燃ゆる感動鹿児島国体、青年男子サッカー競技準決勝、第1試合、北海道対鹿児島県、審判団並びに両チーム選手の入場です。
これマジすごいわ。下に向けてパワー貯めに来ました。そうですね。いやいいね。去年入ってたよ電車の時に。あもう切る。それ入れるか。配信でとか言って試合で。ちくしょう。明日の試合に向けて夜飯食いに行きます。はい、本日の風呂終了しました。明日も頑張ります。今日は鹿児島国体に1-3で敗戦したんで、明日は宮崎。明日最後なんで、明日勝って気持ちよく北海道に帰還します。